はいどうも、一般人です。今ね、ホットサンドをね、ヒラトンさんのこれを借りて作ってみたいと思います。こっちね、ロケットストーブで少しね、火を燃やしてあります。これね、こう乗っけておきます。ちなみに中どうなってるかっていうと、こんな風にパン入れて、この中にね、さらに具材が入ってます。あのウインナーとかチーズとかベーコンとか、ちょっとね、揚げてます。あ、大丈夫。まあ、一応こんな感じで挟んでいきます。あ、気がついちゃった。あ、飛び出てたやばい。一回閉じて、もう一回閉じます。はい、こんな感じでね、挟んで、最後この取っ手のね、あのこの金具があるんで、それを上に上げるとね、挟んだままの状態になります。これであとはね、しばらく待つだけだ。あとこっちから火をね、少しずつ横からこうくべていきます。減ってきたら。これ強火でやっちゃっていいの？強くても大丈夫。弱い方が、弱くても大丈夫、時間かかるだけで、じゃあちょっとね、小枝を入れていきます。こういう小枝をね、上から入れてもいいのかな。上から入れてもいい。上からね、ちょいちょい足しながらでもいいかもしれない。ちょっとね、足しながら行ってみましょう。いや、ウインナーだ、大丈夫大丈夫。ウインナー熱いから。これ、こう入れます。入れますとか言って映ってないし。あ、こんな感じだね。火をちょっと足したらまたね、こういう感じで。いやいや、大丈夫です。いや、大丈夫。いや、熱いから。いや、それ熱いから大丈夫。やけどすっから、マジで。じゃこれでね、ちょっと待ってやりましょう。じゃあ、あとできたらまた連絡します。はい、あれからね、結構火がね、やっぱり、ほったらかしにしてると、消えてくるね、こう。これ開けとけば一気に燃えんだけど、これ蓋するとね、やっぱり炎が少し消え気味になってくるんで、時々ね、ちょっと今平田さんが火吹き棒でやってるけど、こういう感じで火吹き棒で火をね、空気入れてやりながらやった方がいいかもしれない。ちょっとね、開けてみましょう。様子見、これひっくり返してから開けたもんね。ちょっとね、開けてみます。さて、あ、ちょっと焼けてきた。これぐらいでいいの？もうちょい。もうちょっとらしいんで、もうちょっとね、焼きます。ちょっとね、薪とかも追加しながら、行っていきましょう。中はね、こんな感じで燃えてます。上が塞がるとやっぱり少し、燃えが悪くなるみたい。じゃあね、そろそろ食べてみるか。一応ね、ちょっとあれから少しやって、だいたいこれぐらいの感じになったらもう食べ頃みたいです。ちょっとね、裏も見てみましょう。裏も、あ、裏こんぐらいでちょうどね、いい感じです。じゃあ早速ね、食べてみましょう。これでこのままかじっていいの？あ、そう、熱いと思う。ホットサンドの落とし方ね、ちょっと平トンさんに実演してもらいます。いや、結構ね、こんな感じで、あ、落っことすんだね、下にこう手で取んのかと思ったら、そうではなくて、やっぱり斜めにしてね、開けて落っことすみたいです。
こっちもねウインナーが焼けてます。これでちょっと半分にじゃ切って、かなり熱くなってるんで果たして、チーズとベーコンとウインナーをね入れてあります。できてるでしょうか。あ、ウインナーこっち向きだったね。ああ、ちょうどいい感じですかね。あ、すごい、このいい感じでちょうどね、こんな感じになってます。じゃあ早速ね、ちょっと食べてみましょう。なかなかね、持とうとしたけど熱くて持てないということが分かった。少し時間が経ってからね、もうちょっと食べます。じゃあちょっとね、そろそろ持てるんで、あ、ウインナー難しいか。ちょっと中に入れちゃうかも。あっち、中のチーズがねめっちゃ熱くなってる。これ、これは多分、うん、じゃあ早速ねちょっと食べてみたいと思います。うん、うん、うまい。やっぱ違うね、このカリカリ具合がいい感じです。うん、ウインナーもウインナーもいってこれ、うん、ウインナーもいいよ、あっけ、あっち、うん、炭火の焼くウインナーはね味が変わってくるみたいな、やっぱり。これもうまいです。うん、チーズもトロトロじゃん。トロトロ。中のチーズがね、あふれてきます。うん、これはうまい。皆様よかったら、ちゃんとやってみてはいかがでしょうか。また会いましょう。バイバイ。はい、ちなみに最近気づいたロケットストーブの特性で、こう下に空気が入るところがあるんだけど上に煙突になってます。でこっちからね皮膚気棒とかで空気入れたり、あとねこういう内輪とかでこうやってね仰いで空気入れるんですが、風上が基本ね、こっちからこっち方向のね風上にこれを向けた方が風が入って出てくるんでね、いいみたいです。しかもこの煙がね風上にいれば風上に来ない。ただ途中でこういうふうにね、逆に今逆にしたら逆に風向きが変わったんで、うん、あまり風向きが頻繁に変わるときは向き変えなくてもいいけど、風向きが一定の時はね、風上にこの入り口を向けといた方がよく燃えるみたいです。また会いましょう。バイバイ。じゃあね、ちょっとさっきからずっとね、このうちわで仰ぎ続けてたらね、結構火がね、燃えてきました。こんな感じだね。これだとちょうどいい。これしばらく大丈夫だと思います。じゃあ、バイバイ。バイバイばっかだ。